の、ハッピーカピタイム。はい。いい感じじゃない？でももうちょっと上からは見えてるな。漏れるから？そうそうそう。大丈夫。あ、じゃああっち、あそこ見て、あのちっちゃいあれ見て。ちっちゃいあれ。ちっちゃいとか言わないでもらっていいですか？いくせーの、ハッピーカピタイム。どうも皆さん、こんにちは。いいよ。たーくんです。ハッピーです。マサイ。今日は何をするんですか？今日は猫取り対決です、はい、前言ってたやつ言ってたやつね、うん、2時間以内っつってどこ行ってもいいの、電車乗ってどこ行ってもいいから何時までに帰ってくる、ね、帰ってきて猫取り対決、猫取り対決やりたい制限時間は疲れ具合を疲れ具合結構歩くだろうからねじゃあ一応2時間一応2時間でじゃあごきげんよう。スタート。じゃあ、行きまーす。またねー。会って5分で解散ね。私たちがちなみに行くのは、日暮里です。そう、日暮里さん。谷中銀座の方に行こうかなと。有名だから。そうそう、猫の街で有名なので、そっちまで移動して行きたいと。行きまーす。日暮里駅です。日暮里駅です。じゃあまずこれから、はい、谷中銀座に行きたいです。谷中霊園に行きたいと思います。いやーだいぶミスりましたね本当だよ。こっちはさ、おそらくあのよ、なに、なに、なに、はあ、もう霊園じゃん。もうすぐだよ。じゃあ、はい、ここが谷中霊園。あ、あ、めっちゃ虫いる。じゃあ、あっち見て。俺こっち見てるから。もう勝負だから、こっから先は。勝ち負けの世界だから。うちらが負けたら行く前に何されてるか分かんないからね。怖っ。うん。その時に、あれだって。セミ？マサルさんが言ってたじゃん。一匹も見つけられないんじゃねって。ちょっと悔しいよ、って言ったら。絶対4匹ぐらい見つけてやるから。そもそも、うわ、トンボ！トンボのメガネは水色メガネ、青いんだよ。もっとパンパン見つかると思ったんだけどな。もうすでに30匹は取ってる手でいたんだけど。やっぱりこう、猫を探しに来ました予感が出てるとみんな逃げちゃうのかもしれない。単純にいる場所を特定できてないからだと思う。いやー、ゼロ匹なのは避けたいな、できれば。ヒガマの場所ってどういうこと？それを取る男。うちら何取りに来たんだと思ってる。猫だよ。ヒガンバの人に来たわけじゃないのよ。本当だ。見て、あれ白いヒガンバじゃない。ヒガンバって枯れると白くなるんだ。でも単純にこういう色なんだ。本当だ。ヒガンバの対決だったら敵優勝だね。釣りますか。釣りますか。もうバチバチに取れてるかな、取れてるかな、取れてるかな。え？ウケるんだけどマジで。ちゃんと取りたかった。今のぶっこけシーン。なんでもうちょっとちゃんと派手にやってくんないの。あ、ほらいた。あれとこ。大豆猫発見でございます。はい。あ、牛さんなんだ。あ、足入ってみる。大豆猫人発見。大豆猫君は興奮の招き猫だ。だったらラピスに怒られるか。シャーッつって。そうなの？そうだよ、猫って他の猫の匂いするとめっちゃ怒るから。嫌だな。なんでお前俺のもんなのに他の猫と戯れてきたの？めっちゃ怒られるから。見て、ゾウダメかなこれ。やってきました、谷中銀座。 GoPro 回してるとさ、それとなくさ、 YouTuber っぽく見えるじゃん。見える。思われてるのかな、周りに。見たことないよ、猫たち。
それはそう。俺じゃ見たことない。それはやっぱ猫雑貨だって。え、かわいい。ちょっとメイン通りすぎて、あれかな。うん、いないかも。ちょっと外れた方がいいか。めっちゃ並んでる。あれ、かき氷屋さんかな。あれ、私たちはハピカピタイムと申します。宣伝する。登録者数452人、皆さんチャンネル登録お願いいたします。住宅街にいる感はあるよ。起動はどこい、あ、いた。天才じゃない。こっち近づいてきて、ご飯食べてたのね。とりあえず俺が立ち止まって見つけたことに対して功績を称えてもらっていいですか。すごくない？天才的じゃなかった？今の今の3回ぐらいリプレイで流してほしいよ。さっきと同じようなペアってるか。ラクダ、ラクダがいる。なぜ？じゃあ山田神社不思議発見とかじゃないのよ。あ、いた。ご飯、マック食べてるよ。嘘。あ、もう余裕しゃくしゃくなわけだ。絶対15匹は取ったな。どうせそれでゼロとかって。もう諦めよう。そうそう。なんか食べたいの。わかったよ。何回もうるさいの。猫見つけなきゃ食べないぞ。食べないぞ。え、何？負ける気？勝負に。いやいやいや、一応探してるぞ。じゃあ食べ物しか見てないじゃん。美味しそう、見てこれ。パイだって。ももちゃん？谷中銀座のアイドル猫。こんにちは。撮った？撮った？何匹撮ってるか予想しようぜ。10は撮ったな。撮ったかな？俺の予想で多分まだ3とかだと思うんだよ。いや、3じゃねえ。マックは手伸ばさない。多分ほら、カイちゃんとか、横はお腹空いたっつって、考えたら、意外とうちらが優勢してんのかもしれない。いやー、どうかなー。だといいんだけど。猫。あ、タコ。あ、見て。桃パフェネオだ。食べる？そうよ。パフェは食べられない。ソフトクリームある。食べたじゃん。カボスミックスアイス。めっちゃ涼しい。YouTuber っぽいことしてる。あ、美味しそう。で、もう、はい、降りて。そう。うん。美味しい。カボスだ。美味しい？めっちゃ桃、うまっ。うん。しっかりカボスだね。ちゃんとね、風味がいい。バニラも美味しいし。ちょうどいい。行きましょう、行きましょう。ちょっと、意外と並んじゃって。かき氷美味しそうだ。美味しそう。かき氷も美味しそうだし、パフェも美味しそうだし、クレープも美味しそうだし、何でも美味しそう。ジューシーチーズドッグ食べたい。美味しそう。美味しそう。あっつあっつ。チーズじゃない。あ、ちょっと待って。薄焼きも。食べ方ですか。美味しい。めっちゃ濃い。ソーセージめっちゃうま。味濃いめだね。うまい。うわー、すごい。見てこれ。やばくない？うん。やばかい。うん、うまっ。うん、ね、美味しかったね。はい、ちょっと提案がある。なんでしょう。多分、負けてる。多分負けてるから、この少ない時間の間に買えるお土産をちょっと買ってこい。買えたら物で釣る作戦。なるほどね。まあ、でもさ、うちらがもし買ってた場合さ、ただただ普通にお土産を買って渡したって感じ。そしたら渡さんな。フロランタンって、え、フロランタンって何？フロランタンって何？フロランタンって
いいよ。だ、誰に買ってくの？自分用に。嘘。何知ってんの？フロランタンって。はい、じゃあ、ゆっこママのお土産を買いました。うちらが負けた用の懺悔の意味があったけどね。そうそう。めっちゃ優雅にカフェ行ってんだけど。すごいいなぁ。あ、尻尾買う？猫の尻尾。じゃあ、すいません。ちょっと2つ。ここに来たらね、これだよね。猫、このアンクル、カイちゃんに似てる。カイちゃん、それ前髪だけじゃん。カイちゃん。はい。はい、ゆっこママこれでお許しください。うちらが負けた時の伏線です。貼っときます。全然見つけられなかったな。もうちょっといるかと思ったんだけどね。じゃあこれからゆっこママ氏と合流して結果発表といきます。参りたいと思います。バテンバテンあ、いいじゃん。枚数の結果発表。え、かわいい。え、かわいい。待って待って。はい、戻ってください。はい、帰っちゃった。ほら、お化け出るって。ほら、戻ろう。はい、結果発表。引き目から。はい、これ。あ、いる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 。え、あ、ほんとだ。ほんとだ、いる。あ、え、うわっ。わっ。ちょっと待ってんじゃん。2匹目。2匹目。はい。せーの。すごい。全部かいちゃん。どうして。うわ、見てる。うわ、かわいい。あ、これほんとだ。かわいい。3匹目。せーの。え、どうだ。探さなきゃ。どこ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 。あ、いたいた。あーあー。お、いいねー。お尻。すごい。いいね。これいっぱい。猫のお尻。4匹目。せーの。あ、いる。いた。うわー。これは珍しいね。ハロウィンっぽい。ハロウィン。次5匹目。次5匹目。はい。せーの。あー、同じ。ウケんな。同じ。こっちはどこに猫がいる？いない。あ、負けました。え、じゃあ同じだ。熱中症アラートキャット。ほら、あと1匹目。引き分けだ。ちょっと恥ずかしいやつだよね。バーガーキング行っちゃったから。谷中でしょ。そう、谷中。休んでたからこれ負けるなと思って、あの宣伝。絶対負けたら、私たち勝ってからなんかちょうだいって言われそう。負ける気満々になったから、うちら。これでなんとか勝ち星にしてもらおうかと思って。え、ほんとだ。いいよいいよ。そう。引き分けってことで、ね、はい、引き分けっていうことで。かいちゃん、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 かいちゃん来て。お化け出るよ。お化け出るよ。来るのやめなさい。追いかけ、めっちゃ追いかけてる。それでは皆さん、また次の機会に。せーの、カピバイバイ。もう一匹。もう一匹。取った猫がいて。猫だ。お。すごいお金持ちそうな猫や。これ。と、なんで。先週。買った。買ったの。マジで。いるの、これが。いる、家にいる。家。
高級な名前で高級なこれなってんのかな。あ、そうだ、なんだっけ、仕分けやるとか言ってたじゃん。それでさ、なんか罰ゲーム落ちたら単純に罰ゲームなんで俺なの。応援できるじゃん、そしたら。あ、そうだ、なるほど。熱くね、応援ます、本当に。俺どうなるか分かんない罰ゲームじゃ決めとくね。こわこわこわじゃあ、はい、これでカメラはそこの衝撃の告白だけをちょっと撮ってえ、かわいい。そういうのあげてたでしょ、1時間前。